の速さで。敵を倍の速さで。上様、命令を受けたまわります。次をとどまれ。ご命令をお待ち申し上げます。拙者の命令をお待ち申し上げます。拙者の命令はご命令をお待ち申し上げます。拙者の命令は拙者の命令は拙者の命令をお待ち申し上げます。命令をお待ち申し上げます。拙者の命令をご命令をお待ち申し上げます。ご命令をお待ち申し上げます。拙者の命令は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 来客。ご命令をお待ち申し上げます。お待ち申し上げます。来客。殿、拙者の命令は敵を攻撃せよ。拙者の命令は次のおりを目指せ。集結。倍の速さで。倍の速さで。収め引け。岩のごとく蹴るおで。わしの命令。命令をお待ち申し上げます。拙者の命令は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 わしの命令。わしの命令。倍の速さで。来客。殿、わしの命拙者の令。ご命令をお待ちの命令は命令に備えよ。倍の速さで。殿、拙者の命令はご命令をお待ち申し上げます。お待ち申し上げます。拙者の命令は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 わしの命令。わしの命令。命令に備えよ。わしの命令。命令に備えよ。来客。倍の速さで。次は駆け足。次は駆け足。次は倍の速さで。次のご命令。移動。駆け足。移動。駆け足。かかれ。次は移動。駆け足。走れ。止まれ。突撃じゃ。引け。直ちに止まれ。退却。倍の速さで。
しの命令に従え。倍の速さでご命令をお待ち申し上げます。拙者の命令は倍の速さで。命令はギアの時間がご命令をお待ち拙者の命令は倍の速さで。退却。倍の速さで。ご命令をお待ち申し上げます。ご命令拙者の命令はご命令をお待ち申し上げます。倍の速さで。拙者の命令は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 倍の速さで。ご命令をお待ち申し上げます。ご命令をお待ち申し上げます。